若手たちの登竜門、そしてベテランたちの新天地、ファイティングネクサス。プロとアマが融合するこの舞台において何より必要なものは勝利。男たちはただ自らを信じ戦い続ける。一旦ブランクが空いた時の負傷の影響でこうかなり無駄にしたキャリアもあり、それで健康な体を取り戻して、今その格闘技やってること自体が本当に楽しくて幸せなことなので。どん底を味わったからこそ今がある。諦めることなく格闘技を追求し続けるネクサスの鉄人、再び韓国トップ FC との対抗戦に出陣。トリプルメインイベント第3試合、有村修也 VS イ・キョンファン。父が中途ウェルター級チャンピオンだったんですけど、総合格闘技の州とかそのまま取って付けられた名前です、はい。偉大なる父の背中を追って、格闘技界のサラブレッドがファイティングネクサスに電撃参戦。その相手に選ばれたのは東北の有力人、ブレイブハートが送り込む未知なる刺客。ファイティングネクサスは勢いのある団体、光栄です。できれば寝技で決めたいです。大事でいければ、チャンスがあればいきたいと思う。運命ですよね。渡辺修斗で生まれたから、やっぱ渡辺修斗の人生を歩んでいかないといけないですよね。トリプルメインイベント第2試合、渡辺修斗 VS 桜沢義行。まあ、正直もう時代はもう変わってるんで、僕が勝って新しい世代の始まりですね。強さの違いを見せつけて勝ちたいなと思います。そういう風に言ってくれるのはなんかありがたいですね。おっさん頑張りますよ。ゼストタイトルマッチ経験者とディープフューチャーキングトーナメント覇者による新旧実力者対決。この舞台に集う理由は違えども、負けられない思いは共に同じ。より強く願う者に勝利の女神は微笑む。トリプルメインイベント第1試合、草野哲也 VS 吉田哲幸。そして今回も組まれた3分2ラウンド、アマチュアルールの試合。ここからまた次世代のスターが誕生する。未来を担うネクサスジュニアの戦い、しかと見よ。 MMA はすでにもうここまで進化を遂げている。5分2ラウンドの戦いは、その全てが生き残りをかけた非常なるサバイバルマッチ。男たちの魂を削る戦い、ファイティングネクサスの真髄がここにある。11.12 新宿フェイスファイティングネクサスボリューム8、チケットは現在絶賛発売中。格闘技の未来を背負う男たちの戦いを見逃すな。